いや現在大ピンチ、14戦トップがない渋谷アベマズの先頭バッターで出てきた日向、この期待に応えるか。さあ今度2局、親は変わって瀬戸熊、チームライデン現在好調ではあります。個人ランキング1位の本田を中心にかなり、上位には進出してきているんですが、瀬戸熊個人で見ると10月13日からトップがありません。惜しい日だった何度もあるんですよね。そうですね、はい、ここらでピシッとね、言ってたじゃないですか、瀬戸熊さんもチームポイントに余裕があるんで、はい、何が何でもじゃないんですよねなんて言ってましたよね。そうですね、はい、そんなの藤崎さん、はい、許されます？まあただね、はい、あの状況によってはね、ポイントあるチームはあの1試合消化も大きいですからね、はい、あのラス回避の3着でもね、あの 2着の1試合消化でも大きくなってくるので、ちょっと何とも言えないですけど、はい、まあただ瀬戸熊さんを応援している方はね、まあ、あのどちらかというとトップかラスかの、ね、タイプの選手ではあるので、ね、そうですよね、はい、思い切って期待してるでしょうね。なんかこう2着でポイント持って帰ってくる選手じゃないですよね。 1-4-1-4 って取ってポイント持って帰る選手なので、そのあたりがね、こうファンの方にはどう映ってるか。瀬戸熊自身も今シーズンの保重率が 7.57% は自分のジャンプからするとあまりにも低いんじゃないかと、まああのね、裏を返せば戦えてないっていう言い方もできますからね、とも見えますよね、はい、まあただね、チーム状況がポイント持ってるとね、保重、はい、率は下がっていくとは思うのでしょうがないとは思うんですけど、普通はそうですもんね、はい、今はチームにはね絶好調大エース、うわー、絶好調の本田智弘に今噛みつこうとしてるのが現在個人第2位の高宮真理、旬をあんこにしてるヤンパーピンは手応え十分。あれ何引いてテンパるかなと思いましたけど、はい、チュンですか、よりによってね。藤崎さん、はい、このヤンパーピンなんですけど、はい、瀬戸熊の手にパーピン1枚あるじゃないですか、はい、あと日向の手にヤンピン1枚あるんですけど、それ以外全部やますね、はい、なるほど、なんだこれ、赤ウピもある、うなったり、うなってる、うなってる。トンの一局では日向のとのめくり合い、日向見事な4戦8戦、続くか高宮、それとも鈴木優が粘るか。鈴木優はトンを仕掛けて本一に向かっています。まあ、あの日数の話でいくとね、日数、はい、あの4着ゼロの記録って何日まであるんですかね。ちょっとですね、今すぐには分からないんですが、もしかしたら記録かもしれないですよ ね、 あこの時点で4着がないことがですね、はい、もう1月の半ばでね、はい、過去に4、あのいわゆる4着回避率のタイトルを、獲得している選手で言いますと、滝沢選手、近藤選手、小林選手、大井選手がいるんですが、ちょっとどこまで続いてたかというのは少しまだ、不明瞭なところがあるんですが、はい、ちょっと瀬戸熊さんは戦わざるを得なくなりましたか。ドラ赤になりましたか、はい、一応ドラの赤ウーソーが通って、ごめんなさい、赤ウーソが通って酸素がワンチャンスですね。ただチーピン絶対必要ですもんね、パーピン当たり牌ですからね、自分の手が成就するためにはそうなります。チーピンは山に2枚、さあ日向がの手番で止まります。ここはローソー、9層が通ってます。となると瀬戸熊これで酸素打ちやすくなったぞ。日向もないんですね、もう、パーマンがダイレクトの筋か。さあユウはここは一旦自敗の発、4番、三層ですか、ウーソーですか、それとも他の選択があるか。うーん、赤ウーソーですね。これで瀬戸熊さんからドラ3枚と赤2枚見えてどうですか、開き直れますか。高宮の打点、ドラや赤を目いっぱい使ってるというムードはなくなってますよね。なんかね、それほどたあの自分が調子いい時はね、そんなに高くないでしょって素直に思えるんですけどね、自分が調子良くない時はね、大体悪い方に考えますからね。面単品で裏位置あったら嫌だなとかって思いますよね。そうですね、はい、リーチタンヤを裏1 5200とかでも結構痛いですもんね。で、あの見えてない赤ウーピン使っててね、はい、あのリーチピンフ赤裏とかね、ありえます、ありえます。
さあこれで数万今通りましたね。両万現物ですけど、両万のドラの取り落としになると手牌の価値はかなり落ちます。頑張って筋の3層になりますか。それだとなんかね、あの流局した時に連敗でもっていう打ち方になっちゃうので、あまりは厳しいですよね、はい、というかリャンウパーピンはどこ行ったんですかね。リャンウパーピンはリーチの時点から誰にも流れてないです。ですからリャンピンが3、パーピンが3、赤ウピン1の7山がリーチ後1個も減ってないです。1個も減ってない、まあ、これ上がりはかなり濃厚ですね。言い切っちゃいました。いやこれは濃厚というか、まあ、上がりますね普通は。いや普通はというか上がります。はい、これは上がるん。あ、これでウーソーが4枚見えて3層ノーチャンスになりましたね。何で上がるかですよ。赤ウーピンがありますから。はい、7、ん、テンパイだ。ウッパーピン追いついた。ウーピン1枚、パーピン3枚の4山、日向が追いついてきた。しかもリャンピン以外は自分もツボ上がりです。これで引き負けたら、高宮としては悔しいですよね。赤尾ピンツボだとグラッときますね。ムキーときますね。グラじゃないです。ちょっとムカつきますね、もうすでに。いや、あの高宮さんそういうタイプじゃないんで、分からないですよ。ムカつきはしないと思うんですけど。いや、高宮のターンが終わった。さあ次は日向のチャンス、一発まである。6番怖い。さあ、ま、日向のターンが終われば次は高宮のターン。ほぼ同じ町の2人のめくり合い、先ほどもこのめくり合いでした。ただリャンピンも3枚ありますからね。リャンピン3枚、ウーピン1枚、パーピン3枚、どっちだ。高宮のターンが終わる。次は日向だ。交互の攻撃。赤ウーピン千二千リーズも赤千二千。高宮の顔がちょっと歪みましたよ。やるわね、あなた。私今3連勝中なんですけど、倍満積もって、私の上がり牌のウーピンまで積もって許せない。